秋穏やかな日和となりました。今日の東京競馬場10レースは第98回天皇賞です。芝コースの2000メートルは出走馬13頭で行われますが、その13頭の各出走馬今ゲートに向かっています。若干西に傾いた日差しの下、スタート地点はやや逆光線になりますが、各馬ぼんやりと浮かんでおりますこのゲート付近ですが、今ゲートインが行われようとしています。まずは絶好の馬場コンディションです。一番最後はランニングフリーです。あ、まだいます。鹿島キング、それからあとはパリスベンベ、その他の各馬もゲートに向かっています。ボールドノースマン、そしてシリウスシンボリ、これで全馬ゲートに向かいました。スタートしました。一斉のスタートですが、ちょっとダッシュつきませんか。東証サミットが後方から行きます。最初のコーナーに向かうところ、果敢に飛ばしてレジェンド帝王が行きました。一気に3馬身から4馬身、5馬身、6馬身とリードを広げます。そして2番手にはガルダンがつけています。ガルダンが2番手ですが、早めにその外には9番のタマモクロスが並んで追走します。タマモクロスが行きます。その外からはカイラスアボンです。向こう上面の直線に入りまして、あとは内からはランニングフリーがつけていますが、中に10番のシリウスシンボリであります。その外をつきまして東証サミットです。あとはその内にはオグリキャップがつけています。中段です。オグリキャップは中段であります。その後には鹿島キングがこれを追走して、その内からはボールドノースマンです。あとは外をつきましてダイナアクトレスが後方から3頭目、その後にはマテリアル、その後には4、5馬身遅れていますが、パリスベンベが最後方で3コーナーのカーブです。先頭はレジェンド帝王です。レジェンド帝王が逃げて3馬身から4馬身のリード。早めに2番手にはタマモクロスが行きます。タマモクロスが単独2番手の位置に上がっていますが、あとは外外をつきましてカイラスアモンが行っています。カイラスアモンが行きますが、その内の方にはガルダンがつけています。さあ、中段の位置につけているオグリキャップですが、まだ動きません。まだ中段の位置であります。2番手にはこの辺りタマモクロスです。逃げるレジェンド帝王がその差が2馬身と詰め寄られましたが、600を切りました。その外をつきましてタマモクロス、タマモクロスが現在2番手の位置です。先頭は逃げるレジェンド帝王、レジェンド帝王逃げているが、タマモクロス、タマモクロス現在2番手です。さあ外をついてこの辺りオグリキャップはまだ中段の外目でありますが、先頭からは4馬身くらいのところです。そして中をついてダイナアクトレス、中ダイナアクトですが、先頭はこの辺りレジェンド帝王いっぱいになった。タマモクロス、タマモクロス、そしてオグリキャップ、足蹴り大馬の対決になったか。さあタマモクロスか、タマモクロス、オグリキャップ追い詰める、タマモクロス逃げる、タマモクロス逃げる、タマモクロス先頭ゴールイン、逃げ切りました。9番のタマモクロスであります。直線逃げ切りました。そして2番手にはオグリキャップであります。